こんにちは、Uボートチャンネルです。今日ご紹介するのはですね、焚き火とかで使う台ですね。キャプテンスタックのセカンドグリルという名前の、台を買いましたのでご紹介します。まずこちらはですね、小さい方、こんな感じですかね。これ意外と見た目よりしっかりしてます。で、使い方はですね、これが台なので、例えばこれは、100円ショップで売ってる、万能の式なんですけども、こんな感じで売ってます。で、開けてここに薪とか炭を乗せて、この台を置いて飯盒をこう乗せてですね、使う道具ですね。それともう一つ買ったのは、これよりちょっと大きなサイズで、これですね、セカンドグリルの、ワイドバージョン、高さは一緒です。違うのはこの長さも、一緒です。この幅がちょっと小さいですね。こっちのじゃあ大きい方から。大きい方はですね、セカンドグリルのワイドタイプ M-7566、なんと Amazon で税込み728円です。ワイドタイプ728円。これでこちらセカンドグリル、ノーマルタイプ M-7572、なんとこれ613円なんですね。ネットでしかちょっと見つけることができなかったので、ネットで買いました。丈夫です。で、これは焚き火台ともして使えますし、物を置く、テーブルみたいなものとしても使えますので買いました。いや、これで焚き火ができますね。またお願いします。こんにちは、Uボートチャンネルです。早速焚き火から動画が始まっておりますが、近くの河原に来て、昼飯にラーメンを食べて帰ろうと思ってます。で、今日はここでラーメンと肉を食べよう